J'arrive, Misha Miol。こんにちは、ミオールです。今回はトルナーの因律論のフォルマルメドレクタというのを見ます。因律形式ですね。メトリカルフォーミュラ。トルナーの因律論においては、この因律形式というのは、各行の因律分析、スカナーで前に見ましたけれども、こちらに比べると補完的ということです。トルナーにとっての主軸は、行ごとの因律分析であります。ここでおさらいですが、ハケードの詩で見た因律分析の方ですが、これは単一の行タイプが4回繰り返されて4行連となるという、タイプでしたね。その単一のタイプを仮に A というふうに表しますと 4A というようなタイプになります。それでは次にアンドレアス・マックラーという18世紀のマンスターの詩人の例を見てみましょう。これは先のハケードが 4A というタイプであったのに対して、つまり単一の行タイプが4回繰り返されるという、連のタイプに対して少し違うようですね。結論から申しますと、ここには2つの行タイプが現れていて、それぞれを A と B というふうに表しますと A プラス B プラス A プラス B というような形になってますね。まとめますと A プラス B が2回繰り返されるという、そういうパターンになっております。このマックラーの詩をちょっと読んでみましょう。マックラーというのはマンスターの詩人ですので、母音の方がですね、ちょっとマンスターの発音になっておりますけれども、Wille gan irren nach Gaum, bachrecht naum gach klache nirt, no tikhard do visnjach gefaun, sa gerecht dich kaur is kujachta というふうになりますね。1行目がティイッティティイッティティアウというような方ですね。それに対して2行目はですね、ティイッティティアウティイッティティというふうになっておりますね。第2子脚と第3子脚が、強制母音が入れ替わったような形になっていますね。でその方がもう一度3行目と4行目で繰り返されるというふうになっております。それでは、トルナーの功罪と題しまして、トルナーの因律論の功罪についてまとめてみたいと思います。といってもですね、この100年間にアイルランド語強制史の因律論はわずか2冊しか出ていないということでしたね。このトルナーの1925年の因律論、それから80年ぐらい経って出ましたブランケンホンさんの因律論、2003年に出たものですが、この2冊しかないんですね。でこの両者は基本は同じかと思いますが、ややその因律論としての立場が違うんですね。ごく簡単に言いますと、現代の言語学の成果を念頭に置いたブランケンホンさんの因律論の場合には、アクセンチュアルシステムといいますかね、強制詞の原理をですね、母音そのものよりは上位に置くと、つまり強制システムというものが大事であるという、そういう考え方だと思います。それに対してこのトルナーの方はですね、母音そのものですね、アソナンスの方をアクセンチュアルシステムよりは重視するといいますかね、各行ごとの因律分析に現れるその母音こそがですね、このアイルランド語強制詞の歌ですね、詩歌において必須のものであるというふうに考えたところが違うと思います。それではトルナーの功罪ですが、
継承すべきことと、修正すべきこと、あるいは考えるべきことの2つに分けますと、まず継承すべきこととしては、主客刑務をですね、強制間の長さと捉えたことですね。強制から強制までが一つの主客であるというふうに捉えたこと、これは今も変わらない立場だと思いますね、因律論において。それからもう一つはですね、これはやや専門的になりますけれども、因律論におけるテンポラリストという観点があります。これは18世紀後半のジョシュア・スティールの理論に発するものですけれども、リズミカルな詩の行の長さというのは強制音節の規則的性規により測られると、ちょっと難しい言葉になりますけれども、一行のその長さっていう、そのリズミカルな詩の行の長さっていうものを考えるときにはですね、何を単位とするかということなんですけども、それはですね、強制が2回発生する行よりも3回発生する行の方が長いというようなことですね。ごく簡単に言いますと、例えば時間の場合ですと、その長さは秒とか心拍とかそういうもので測る。あるいは歩道ですね、歩く道の場合には歩幅で測るとか、そういうふうな単位ですね。一方、トルナの因律論において修正すべきこと、考えるべきこととしては、ここにちょっと名前をいろいろ挙げましたが、これはおいおいブランケンホンさんの因律論を見ていくときに出てくると思いますので、ここではもう名前を挙げるだけにしておきます。行中の区分、行が2つに分かれるとか、そういう場合があるということを考えるべきかどうかということですね。それから副強制、これは主強制に対して副強制というものを考えるかどうかという、そういう立場です。それから刑務、主客の中のリズムの関係はどうなっているのかといったようなことですね。トルナの場合にはですね、母音韻の方を修行概念において必須としたということがありますが、もう一方では、強制システムの下位に母音を置くべきだという、考え方があるという、その立場の違いがあるということですね。それをどう捉えるかということです。ご参考までにトルナの本のページをお目にかけます。今回取り上げたフォーマルメドラフトはこの写真の左側のページですね。マンスターのアイルランド語で書かれています。